小槌チャンネルいつも来てくれてありがとうございます。チャンネル登録してくれると嬉しいなと思います。まあ最近少し寒くなってきましたよね。急にね寒くなってきたんで、まあ保存食の話が重要になってきますよね。まあ保存食でいろいろありますけど、牡蠣なんかもその一つじゃないですかね。あ、これはね、籠城戦の時のね、一番の備蓄の第一は牡蠣やってね。あ、牡蠣やったんですか。干し牡蠣ね、干し牡蠣というのはだいたい3ヶ月ぐらい持つ。あ、結構持つもんですね。それからまあこの前栗の話しましたけど、栗なんかもその籠城に大事なもんやけどね、その籠城の話をすると、まあ籠城するっちゅうことは、まず兵糧、それまでに戦争の時兵糧っていうのを用意せないかもな。そうですね。だいたいみんなどれぐらい食べるかってことやな。一人当たりな、まあご飯一杯としても3杯ですからね。これはね、結局ほとんどおかずなしの状態で食べさすわけやから、だから一人当たり米6合な、1日結構な量ですね。で米6合にね、塩1尺言うたら1合の10分の1やから、18cc ぐらい、それから味噌がその倍2尺で、これをだいたいみんなに配る。それすぐなくなりそうですね。ほんでそれは1日分やからね。1日分でしょ。だからそれを3日分とかずつ配ったりするわけな、でそういうのを、それから戦争するときには、それからそういう計算をするやつがおらんとあかんわけや。そうですね。だから戦場についていくのは武士ばっかりじゃなしに、そういう計算するそろばんをやる。でそういうものをね、戦場では役者といってね、その別の戦争以外の仕事をするやつ、それから例えば医者、まあ今でいうとこの軍事研究家みたいなもんかな、戦争の実戦に当たるもんと違って、その後方支援やな、それから看護するもんとかいるわけろ、なんかあったら、まあ戦場で分かるような格好してるんですか、やっぱ。それからそう医者なんかはやっぱりそういう、昔は大体坊主の格好してるな。だからなるべく殺さないようにしたわけですね。だからそういうふうに、だからそういうような中でね、必ず連れていくのは絵師も連れていく。絵師、ああ戦争の絵を描いてる人。それから戦争報道マン。まあ今でいうとこの報道写真家、従業カメラマンみたいな。そう、だから絵師は必ず。だからああいう蒙古襲来の時でも、一応そういうのが小さいとこでもおったんかもしれんな。あ、なるほど。あれはまあ帰ってからいろいろ書いてもらってもありますけどね。言うて、ほんで絵師が書いたものを修正したりしてるんやけども、まあ、特にカメラがない時代やから、見て書いてもらえ、書かないかもわけだからね。だけどもここぞというとこはね、やっぱりその絵師にねメモ取らすわけやな。このかっこいいシーンを証拠に残してくれよみたいな。なるほど。それからそういうもん、それからもちろん料理人がいるわな。あ、そうやね。普段のその。でもなんか足軽が料理してるってことような。でじゃないね。やっぱりもうそれ専門の。それ足軽はその料理をしたり戦争したりっていうのは、そんなことできひんから、足軽の中でも料理専門の、いるわけね、担当者がおるわけな。まあいなくなったら自分たちやると、まあ、こういう感じかな。まあそういうことやな。なんかそういうなんで、兵糧っていうのはそういうもんやねんけども、まあ米だけではっていうので、例えばそこへ豆とか混ぜ物するんやな。やっぱ飽きますからね。くず入れたり、いろんなもん雑穀入れたりするわけな、まあ海が取れないと海苔入れたりですかね、からまあそれが主やけども、さて追い詰められて籠城っていうことになった時にどうするかっていうことも対策も立てとかないかな。そうですよね。例えば木にいろいろ植物植えたりするなんて感じになりますね。だから北条早雲なんかのとこで、の家で書いてる北越軍記なんていう本があんねんけども、北越軍記っていう本があんねんけども、そうね、これなんかにはどういうものを植えたらいいかとかね、どういうものを用意したらいいかとかね、そういうのがずらっと書いてあってね、例えば庭には梅を植えようと、北条早雲は梅干し、小田原の名産って言ったら梅干しやん。もしかして戦争するためにやったとか、だからそれが元で小田原名物や、梅干しはな。そういうところが来てるんですね。ほんで特に小田原なんかは単なる梅干しだけじゃなしに、梅干しも食べにくいから、それをシソで巻いてな、パッとつかみやすいようにするとかな、今でもそうやから、そういうお土産売ってるわ。ああ、なるほど。それは見てみたいですね、シソ。シソ巻きの梅とかね。そういうのはもうすでにその兵糧の時に用意されてるわけな。なるほど。で、そういうものがあって、それから、まあ、籠城する時には、
どういうものを用意しとくか、籠城用に、うん、それの第一が干し柿やった。ああ、干し柿ね。それから栗や。つまりね、甘いものはやっぱスイーツだから、うん、気分を良くするってものもあったんでしょうね。うん、あの、ほんとビタミンが、ああいうね、果物の干したものっていうのは、うん、意外にビタミンが多いねんな。なるほど。なんかね、大航海時代でも植物が足りなくなって、うん、白血病になったりして栄養不足になりますよね、うん、そういうのを考慮して作ったのが、その養生専用の柿と栗なんですかね、うん、だから柿は、あの、要はあの柿がこうなると医者がこうなるって、言いますね。ね、あれあの医者が流行らないようになるっていうぐらいね、柿は栄養があったということね、その、あの病気の予防にも抵抗力が、うん、そうですな、うん、それから柿でしょ、それから栗でしょ、それから髄器な。髄器って髄器っていうのは髄器ですよね。髄器芋の根っこの部分はもちろんやけども、その上の葉っぱ、なるほど、茎のとこ、おひたしにするんだね。茎のとこね、今おひたしにしたりするやん、でそれはね、乾燥してね、保存できるわけ、ほんで水にあのお湯に戻したら、ふわっと膨れるわけ。味噌汁の具になるわけか。具にもなるし、うん、それから例えば熊本城なんかはね、畳をね、全部ね、あの畳のゆとこってあるやん、これ普通藁でやるやん、それを髄器でやったってね。あ、いざとなったらそれ食べればいいと。そうそうそう、食べれる。ということは西郷さんが攻めてきた時なんかは食べてたんでしょうかね。かもしれんね。なるほど、それで落ちになったかもしれない。だからそうで、大体熊本っていうのは、あの髄器で言ったら肥後髄器って、あのセックスの時の、あの江戸時代のね、第一の、あのあれはその肥後髄器髄器ね、うん、の髄器っていうのはあの大事なとこをこうあの巻いて、うん、ほんで膨れるから、ほっとあそこが大きいなるわけな。あ、なるほど。それから独特のその髄器のなんて汁っていうか液があるから、それがちょっと痒いような。あ、なるほど。それで興奮をあれするわけですな。そういうことらしいな。いろいろか。ってことは戦場でも使われてたかもしれないですね。だから肥後髄器というものが、あの有名になるぐらいから、あの髄器の特産地なんやろな。それからそれを畳のとこに使うみたいなこともやってるわけです。すごい多用途ですな。うん。だからそういうこと。それからあの彦根城なんかは、もう普段から彦根城の城内にいろんなもの植えとくと。うん、例えばあのイチョウ、ああ、イチョウは銀杏、ね、銀杏もこれも栄養のたごつめ、あんまり食べ過ぎた鼻血が出るとかいうぐらいな。毒もあると言いますしね。それから銀杏なんかね、とかもう普段からそういうものをたくさんあの庭に植えといて、あの貯蔵すると。もう、なるほど。天保梨ってなんか小さいごく野生の梨とかね、そんなんもあの彦根城では植えてたらしいな。なるほど、なの彦根城っていうのは江戸城として取られますよね、ドラムとかでは。それから琵琶とかイチジクとかね、もうあの食べられそうなもんはいっぱい彦根城は植えたってな。じゃあ秋に攻めてきたらもう万事大きいですな。あ、まあそういうこっちゃろな、なるほど。そういうな状況でやってるから、まあ籠城戦っていうのはもともとな、籠城してな、どないすんねんと、まあ、結局、あのやられんの松だけとちゃうんか、まあ、援軍が前提となりますよね。そういうことやわな。まあ、毛利元就なんかは、あの当時の時代、その鉄砲がない時代やったら、まあ、相手は翻弄することができたみたいですけども、まあ、後半の方はもうほぼ死ですね。それから籠城っていうのは、結局援軍を待つのが一つと、そうそれから相手も籠城されたら、食料補給せないかんわけやから、補給に苦しみますね。それから結局それで途中で向こうも嫌気させて諦めさすためのあと冬になったら帰ると。だからそういう持久戦っていうような、そういう意味があるんやな。そうそう、小田原攻めですら、豊臣軍は兵糧に苦しんだと言いますから。それからあのまあ一番 いろんな籠城の中で一番悲惨なのは、鳥取城の籠城っていうのが有名な、ありましたね。なんかゆるキャラが出て話題になりましたね。秀吉はあの三大籠城戦をやってますね。一つは三木城、それから高松城で鳥取城ね。で三木城の時も、あのその兵糧攻めをやったわけやけども、これは途中であんまりうまいこといかんかったよな。あ、そうなんです。で結局それの反省に立ってあの鳥取城の時はやったから、ほんであの黒田官兵衛が軍師について黒官ね、でこれがそのどうやれこうやれっていう指図をいろいろして、それもかなり悲惨なもんやったらしい。そうですね。でその特に最初にあのまずその近辺の農民を追い立てて、
城へ逃げ込ます。そうそうそう、大体2000人ぐらい農民が城へ逃げた。ほんで兵糧を買い占めたんですよね。ほんでその後その米をな買い占めた、ね、だ米がたくなったらね、ええ、その城の中のやつでもね、ですよね、うん、高いからね、うん、その根に釣られてね、うん、横流しするやつが出てきたり、だから兵糧がなくなって大変なことだったんですよね。そうそうそう、それからあそこはもう最後は結局人肉食らったりね、うん、まあ、みんなね馬町の 馬とかそういうもんあれやけど、ええ、最後の最後は結局死んだ仲間をみんなもう争って、うん、脳みそが美味しいっていう話です ね、うん、ほんで最後会場した後ご飯を食べさせたらみんなショックして半分ぐらい死ぬんです。そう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 、これはもうあの大体が断食する時でも薄いおかゆからだんだん慣らしていくでしょ、ええ、それをみんなパッともう与えたもんやから、うん、ガツガツ食べるわな。そうそう、半分以上がショックしたそうです、うんうん。で松の皮って美味しいんですかね。でね、あ、その兵糧の中で松の皮、ええ、松も兵糧の中 で、ええ、で松の皮っていうのは松の皮剥いたところの下にちょっと白い部分があってね、ええ、これがものすごいタンパク質とか脂肪とか含んでて、うん、栄養があるんだな。松ヤニはで出す部分なんでしょうかね。松ヤニはまあその下から出んやけども、ええ、まあそういうもん、そういうもんも出てくるんやろうけどね、ええ、それから非常に栄養の高い。それから今でも餅につき込んで、ええ、松皮餅とかいうようなお餅が名物で売ってるようなとこある。ああ、そうなんですね、うん、地方のお土産なんかでね。それちょっとどんな味するか気になりますね。まあな、ああいう土地とか他のプリとか、うん、そういうなんでもつき込んでね、うん、やるお餅あるけどね、うん、まあそんなにおいしいもんじゃないのちゃう。そうかな、結局まあ甘みがついてるから、うん、やるけど、とにかく栄養的にはね、うん、そのタラの餅よりもずっと栄養価が高いと、ね、確か三木城の籠城で3ヶ月ほどでしたよね。3ヶ月、最初に1ヶ月やって、それからそれで城の城主が結局家臣から見放されて、で別の城主を迎えるわけな、吉川家からな。あ、そうそう、吉川さんね、うん、で結局その人が3ヶ月また籠城したわけや、うん、だそして最後は切腹するんですね。うん、それからそのかわいそうにその人なんかは吉川さん自分の子供やらに宛てた手紙が今でも残ってるらしい、うん、あ、そうなんですね。3通ぐらいね。ほうほう、それなんかにはそのもう120日も大変やったっていうことが、うん、もう悲惨な様子が書いてあるらしいわ。よく手紙送れましたね、囲まれてるのに。うん、まあ手紙は要するに忍者というか患者みたいなもんが運ぶわけやから、うんうん、ある程度つくんや。ただそやからもちろん兵糧を送ってくれとかね、うん、援軍を頼むとかいう手紙もいっぱい書いてるわけ で、うんうん、でそれは相手にはついてんねんけども、うん、送れないよね。途中でみんな邪魔されるから、うん、送れないわな。なるほど、うん、しかし3ヶ月ぐらいで兵糧なくなってしまうものなんですね。3ヶ月はそれからきついで、うん、1日その例えば城内に農民が2000人いうことは、ええ、兵力2000人としても4000人ですか。兵隊だけでも1000人ぐらいはおるやろ、少なくとも、ええ、え、そうですね、4000人としても3000人4000人の人間がね、ええ、毎日6号、最初は6号やってるわけやけども、2万4000号ですか1日。それから大きい量になるわけやな。そうですね。だからということは1ヶ月も1ヶ月も普通は籠城いたら1ヶ月が限度やね、うん、ああなるほど、うん、やっぱりね備蓄っていう機能があんまりなかったかもしれないね昔は、うん、攻める方も1ヶ月が限度やね本来で。秀吉の方は米買い込んでたってのは大きいんでしょうな、うん、そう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 、なるほど。まあそれからまあ籠城なんてするもんやないっていう、それからせっかく城主に迎えられてね、ええ、貧乏くじ引いたよ。そうですね。ただこの吉川さんの覚悟はすごかったですからね、うん、そうですな、うん、まあそれから他にはもちろん梅やな、梅干し、銀杏、ええ、で梅干しが置いてる最大の強みというのは、うん、梅を見たらこう唾液が出るんで乾きを回復させるっていうのがあるみたいです。ああ、それはあるでしょうね、ええ、それからやっぱり塩分補給にもなるしね、うん、なりますな、うん、それからさっき言った随気、それからわらび、わらびなんかも乾燥させておいて使えるから、うん、でわらびっていうのはどこでもやたら生えるんやな。あれ地なんぼでも生える。そうなんだ。だからそういうものはもう城に絶えずその空き地があったらそういうものを生やしとくわけやな、うんうん、あんまり空き地多い城にしてしまうと攻め込まれやすいから、うんうん、ちょっと狭くしなきゃなんですけどね、うん、あとはねみかんなんかもね。あ、みかん、みかんなんかも結構1月2月持つやろ。まあ占領みかんって言葉もありますから、うん、
それからみかんなんかもあのビタミン C の補給にもいいし、うん、っていうので。なるほど。それから桃は水あのあんまり持たへんやけども、ええ、水分補給と、うん、それから前にもあの桃配り山っていうのを、ええ、あの徳川家康の時に言うたけども、やりましたな。あれは原害植物あのなるほど果物やっていうこともあって、ね、だから桃栗とか3年っていうですね。それからうん桃栗三年掛け八年という言葉は、うん、要するに重要な兵糧という、そういうことになりますよね。意味やな。そう今気がつきました、うん、それに。つまりあとそれプラスね、うん、籠城線っていうのは乾かす干すものが前提になりますね。そうそうそう、うん、それは備蓄するのにね、うん、その自分冷蔵庫もないわけだから、そうそうそう、うん、どうして備蓄するか言ったら結局乾物にするしかない、うん、そうです、うん、それで一つ考えたのは水がなくなったら終わりですね。となるとそうそう、だからみんなあの城には普通は、うん、あの井戸を掘るわけな。だから家康の二俣城なんかは信玄の軍勢にこう井戸を潰されて負けたんです、うんうん、だから良い井戸を掘る、ええ、だからその水脈を、ま、見るような人間が、ええ、あのどこからこの井戸へ水が流れ込んでるかっていうのを調べてそこを断ち切るとかね、ええ、なるほど。そういうこともやるわけやな、うん、なるほど、ね、なかなか面白い。それはもう籠城なんて言ったらもうほぼ負けはね。負けですね、うん、援軍が来るかも冬は冬将軍が来るかしかないです、うん、そういうことですね。なるほど、まあ、よく分かりました、まあ、このように籠城戦というのはこう、うん、食べ物が問題が重要になってくるんですが、この中でも柿とか栗とかあるのを考えると、うん、やっぱスイーツって大切なんやなと思います、うん、で秋に戦うんやったらやっぱ干し柿などを食べて楽しさを考えてたかもしれませんね、うん、あとギャンブルですか、うん、まあ籠城戦でついでに言うとくと、籠城戦で成功した例は楠木正成やな。そうですね、あれはね水とね、うん、逆なんですわ。あれは山にこもったら水がなくなるという状況を逆手にとって水と食料をうまいこと運んだんですよ、うん、それでその前言ったらあの馬食の失敗をみんな知ってるから普通はしないんですよ、うん、それを逆手にとって水と食料をうまく動かしたんです、うん、で兵力が500ぐらいなんでできたんですということ。まあね、あの戦い自体が小さい戦いやからね。そうそう、敵が多いから逆に敵の方が兵糧でやられるというパターンです、うん、まあそんなもんやね。そうですね、うん、あとは、あと毛利元就ですね。うん。まあ、あれは大内の援軍が来たってのもあるけども、それまでかなり雨子を翻弄してたんで。うん。まあそういう感じではないかな。やっぱ援軍が前提となりますね。そうそうそう。そもそも、楠木正成も、あれは周りで立ち上がる人がいなかったら負けてましたから。そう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 、そうね。結局やっぱ援軍とか誰か戦うことが前提になるわけです。うんうん、まあこのように籠城戦やると大変なことになるんですが、うん、その中でもいろんな美味しいものや栄養のあるものを集めてたと考えると、なかなかグルメってのは面白いもんですな。うん、籠城戦のグルメを一回ドラマでやってみたいもんですね。籠城戦なんか私らは絶対ようやらない。いや、やらないですよ。でもあの戦前の、うん、まあ日本の状況はまあ籠城戦みたいなもんでしょ。ああ、それはあの、うん、特にあちこちで、そういうことはやられてるわな、ええ、うん、まあ、農村だけは良かったけど他がダメだったという状態でして、うん、まあ、このようにいろいろと、まあ、籠城戦のグルメっていうのを今度動画でやってみたいなと思います。興味ある方はコメント欄にいろいろお書きくださいませ。見てくれてありがとうございました。バイバイ。